それでね、昨日の夜ご飯はね、まあ、昨日の昼間のご飯は何も食べませんでした。うち虫を 5g 生食べましたね、うん、でもペート食べなかったですね、うん、でまあリンゴは 3g 食べました、うん、今日の朝ご飯は何、あ、リンゴだけ3食べて、うち虫とペートは食べてました、うん、だからうんちは結構出ましたね、293と475ぐらい、うん、すごい、ね、うん、で体重も昨日昨日だったんだけど、そうだね、昨日972だったけど今日の朝は987、5g セットで、そうですね、でまあ流動食を、まあ、30ペレット32とベリキアを12食べさせてますんで、また夜食べてくれるとありがたいんですけど、ね、まあでもね、あのどこからか食べ出したのか、この食の前が新宿とか土曜日ぐらいからですよ、そうそうなんですよ、実を言うと、まあ、火曜日の夜ご飯も 1g1g ペレットチムシー食べて、で水曜日の夜ご飯がそうね、ペレットが6、チムシーが3で、木曜日の夜ご飯がペレット3、チムシー2に、お家でペレットなくてチムシー、これか、チムシー10だったんだもんね、昼間も3、牛丼食やってないから3食べて、ここでペレット8食べたんですもんね、ペレットが 5.5、チムシーが2、ちょっと体重が減ってたから、ちょっとあの8時間ぐらい前に結構な量食べさせてるから、うん、それもあって少しはちょっと減っちゃったかもしれない、まあでもちょっとやっと食べだしたから、そうですね、うん、でこれで体重とも見ながらね、うん、あの維持されてれば少し栄養補助を減らしてもいいんですけどね、うん、ちょっと芯切っちゃったんでね、ちょっと、ね、たくさん食べさせた方が、食べれる範囲で、うん、食べれるだけ食べさせた方がいいかなと思って、ちょっと食べさせてます、よろしくお願いします、はい、あれもやっと見えてきましたね、食べ出すのがねすいません、長くなってて申し訳ないけど、はい、じゃあお預かりします。